今ですね、コーポレートのレベルっていうかですね、一番高いレベル、ポジションという意味で高いレベルで言うと、グローバルリーダーシップデベロップメントプログラムというかプロセスというのがありまして、大きな30ビジネスのその CEO を作るプログラムっていうのはすでに2年ほど前から走らせてるんですね。ですからこれをきちっとやり遂げる、で実際にその経営者を作る、意図的に作るっていうことをその一生懸命やるというのが一つと、もう一つはそのオーガニゼーションタレントレビュープロセスというのを、これはその下の層、言ってみるとその組織全体にですね、そのタレントレビューとそのオーガニゼーションレビューっていう考え方コンセプト、これを実際にその下ろしていって理解してもらって実践していくっていう、言ってみると年に1回は必ず人材のいわば棚卸しということをやって、優秀な人をその見つけて、その人たちに特別の訓練を与えるとかアサイメントを与えるって、そういうことをしてその将来のリーダーを作っていくっていうことをですね、組織全体で30万人で900社でやっていくっていう、これが一番大きな課題だと思いますし、これをやり遂げるというつもりで今僕ら一生懸命やっています。